おはようございます、グノです。で今日はこちらモノマスターっていう雑誌の付録チキンラーメンひよこちゃんのキャンプクッカーを紹介していきたいと思います。自分この雑誌毎月買ってるわけじゃなくて、ひよこちゃんのキャンプクッカーが欲しくてコンビニで見かけて買っちゃいました。それではちょっと中身を見ていきたいと思います。もう雑誌自体はかなり薄いんですけども、ひよこちゃんのクッカーは本体じゃないかってぐらいに大きいです。ではこちらを開けてみたいと思います。はい、こちらがひよこちゃんキャンプクッカーになります。まあ、ひよこちゃんの顔が描かれているクッカーになります。ここに持ち手の持つところが収納できるようになってる。でこうやると鍋の取っ手みたいにできるようになってます。はい、深さが 4.5 センチの直径が16センチの結構大きめのクッカーです。こちら入る量が 780ml と結構入るクッカーになってます。はい、で自分クッカー持ってるんですけども、結構大きめのこういう感じのクッカー持ってるけど、これよりもちょっと大きめな感じですね。直径もかなりでかいです。このクッカーで、まあ、何度かインスタントラーメン作ったことあるんですけども、ラーメンが横に入らない、で縦に入れないと入らない感じなんですけども、このひよこちゃんクッカーだと多分横にちょうど、横にしてもちょうど入るように なってますね。自分こういうキャンプで使うものを結構持ってるんですけども、キャンプ自体あまり行ったことがないです。なんでこれも部屋でラーメンを作るのに使おうかなと思って買いました。手軽でちょっとした時に作りやすいんで、はい、しかもね付録で1090円で買うことができます。せっかくなんでこのクッカーを使ってチキンラーメンを作ってみたいと思います。最後にね、雑誌の方にまあいろいろこうレシピが、このクッカーで作るチキンラーメンのレシピがまあいろいろ載ってるんですけども、今回はこの辺の料理を作らずに、チキンラーメンの公式の CM でやってるクオーデチキンラーメンっていうところで出ている、まあ、料理って言えるのかわかんないですけども、まあ、あれを作ってみたいと思います。もうそう見てて本当に食べたくなってしまったので、はい、あれを作ってみたいと思います。コンビニでその材料を買ってきます。多分コンビニで全部手に入るものだと思うんで、ちょっとコンビニ行ってきます。材料買ってきました。でまあCM だと最高にうまい食べ方は外だと言ってるんで、自分も外で作りたいと思います。はい、外に出てきました。暑いです。もう9月だけどまだ暑いです。じゃあ作っていきたいと思います。
じゃあ食べたいと思います。火止めて、あちゃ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 、こんな感じになってます。全部しょっぱいですけど、美味しいです。卵いきます。うん、美味しい。熱い熱い。唐揚げも結構合いますね。スープが漬け込んで衣に結構美味しいです。最後の締めもやってみたいと思います。とスープが少ない感じがするけどやってみます。ご飯入れます。おむすび入れます。ちょっとスーパースープが少ないかなって感じますが、まあもういいだろう。ちょっと食べてみます。スプーンの方がいいかもしれないけど、麺をもう少し食べるべきだったな。かなり麺が残ってて。はい、続いていきます。スープが染み込んで美味しいです。スプーン持ってきます。スプーン持ってきました。これで食べるんですか。うん、美味しそうですよね。美味しそうだと思うんだけど。いただきます。美味しい。かなりしょっぱいけど美味しいです。ひよこちゃんが見えてきました。美味しかったです。ごちそうさまでした。はい、このクッカーかなり使えるのが分かったと思います。ただ外で食べるラーメンはかなり暑いです。9月だけどまだ暑いんで、かなり汗ダラダラで食べました。すごい暑かったです。まあでもね、気分よく食べれたんで、もうちょっと涼しくなったらまたこれ使って外で食べたいと思います。はい、それでは今日は、モロマスターの10月号付録のひよこちゃんキャンプクッカーの開封と、このひよこちゃんキャンプクッカーを使って実際にチキンラーメンを食べてみました。それではご視聴ありがとうございました。